どうしたい？そう。ご来館いただきまして誠にありがとうございます。ご来館の皆様方にご案内を申し上げます。もうしばらくいたしますと、シアター館3階におきまして、大迫力の立体映画「クジラワールド」の上映となっております。所有時間は15分です。大人の方から小さいお子様まで、どなたでも楽しく学べる内容です。途中入場はできませんので、ご入場ご希望の皆様方はお早めにシアター館3階へとお越しくださいませ。本日はご来館いただきまして誠にありがとうございます。船虫じゃない、船虫っていう名前があるんですよ、こいつ。